金曜出発です。そうです。今週の金曜俺いないんですけど、ライブで行きたいって言って出発します。じゃあ2人専修大学通わしてもらってるのは去年の夏からだから8ヶ月とか9ヶ月ぐらいやって、だいぶ最初よりレスリングの勝手は分かってきたけど前も一回動画の撮影と練習で行かしてもらった時の映像とか後で見てみてもやっぱりまだレスリングの動きになってない。MMA 選手だからレスリングの動きを完全にする必要はないのかもしれないけど動きの要素として持ってた方が自分のできることも広がるし、それこそオフェンスでもディフェンスでも MMA の中で生きてくる動きっていうのは結構あるから、もうちょっと体の動かし方も身につけていけるといいかなっていう感じかな。行かしてもらってるのも週2、3行っても2、3ぐらい、週1、2ぐらいだからなかなかその中で覚えるの難しいかもしれないけどその中でいろいろチャレンジしていけばだんだん覚えていけることも増えるし、当然上達もできていけると思うから、当然毎回行かしてもらうにつれて課題もあるから確実にステップアップしていきたいなとは思う。
レスリングの動きが当然自分は空手から始めて唾液の動きと違うから、やっぱ覚えたものを一つ一つの技とか一つ一つの動作動きを一つにしていくのは結構難しいです。スムーズに円滑にやるっていうのがすごい特に難しいなっていう風に感じる。特にというかどうしてもぎこちない動きになっちゃったりするから、そこはやっぱり、考えながらやるのも当然そうだけど、ある程度数こなしながら自分でも違和感ないぐらい、誰が見ても違和感ないぐらいスムーズに無駄なくできるようにしたいなっていうふうにはよく特に感じる。でやっていくと、相手も正面でこうできたときは手振って正面で。キルクリフではレスリングの練習も多いし、グラップリングってよりはもっとレスリングに近いような練習も多いから、当然選手で学んだことはたくさん活かせると思う。逆にキルクリフでまた新しいことを学んできて、それを自分のもっとレスリングのレベルが上がるように、組のレベルが上がるようにしていきたいなと思う。
なんか見たことあると思う。右足前、右足前。右足前、右足前。右足前で腰乗せろ。右足前で。やる。踏み込め。両手取り、両手で。いるぞ。乗るな。相手乗るな。右を回してけ。で、ガブル。相手乗らないして。左引って取り。頭こっち持ってこい。両手。右手回す。腰上げてみよう。腰上げてみよう。そう。まあ、手首しかいない。やべえ。レスリングから MMA に来る人も多いから、専修大学の学生の中にも試合見てくれますって言ってくれる子も結構いるし、 MMA 興味ある子も多いから、そういう中でまた交流が生まれたりとか、話聞くのも面白い。自分と違う。自分は MMA 選手で MMA の試合見て、 MMA 選手の視点でレスリング見てるけど、レスラーの視点でレスリングを教えてもらったり、逆に MMA どういう感じで見てるんだろう、他の視点だから、自分とは違う視点だから話聞くと、面白いなっていう風には感じる。またレスリングだと、自分は普段 MMA のジムで MMA の練習、打撃にしろグラップリングにしろ意識してやってるから、それを意識してないところでやると勝手が違ったりするから、それはそれでまたすごい面白いなっていうふうに思う。
昼打撃やってミットやってスパーやってだいぶ疲れたけど、でレスリングやって2時間半ぐらいかやって結構疲労的にはもうだいぶ来てるけど、まあちょっと間空くから移動中とか休んで、あと一つグラップリングだけしっかりやって終わりで、だいぶ疲れた。3ブレンなかなかやんないけど、明日が大変だけど病み上がりだし、今日あんま考えずにしっかり今日やりきる。疲れた。こっちにずれる。